皆さん、こんにちは。好奇心 TV です。今回の動画は、ついに始まる水道光熱費の料金爆上げによって貧困層がますます貧困になっていき、新たに貧困層が増えていくという話をしていこうと思います。ついに始まると言いましたが、すでに2021年より電気代の値上げは始まっていましたので、正しくはこれから異次元の加速で水道光熱費が上がるといった方が正確かもしれません。この動画を最後まで見ることで、1、これから経済的困窮者はどうなっていくか。2、いわゆる新中間階級は安泰なのか。3、企業の業績はどうなっていくのか。4、これから私たちに何が起きるのかについて視聴者の皆さんの考察に役に立つと思われる情報をシェアしていきたいと思います。何度も動画を通して言っていますが、経済は全て複雑につながっていますので、自分は安泰だから関係ないということは絶対ありません。むしろアンダークラスと言われている人たちの困窮によって社会全体が破壊されていくことになると思いますし、それが恐ろしいことになっていくのではないかと考えます。それは決してアンダークラスと言われる人たちが悪いのではなく、そういう社会構造によって起きるべくして起きたということです。それは特に政治に対して自分には関係ないというスタンスを取り続けたことによる弊害なので、それぞれが今後の行動を考えなければならないでしょうし、これから起きる大変化に対してあらゆるパターンを想定して備えなければならないでしょう。今年は忙しくなります。このチャンネルでは、自分や家族の身を守るためにできることや、日本人がこれ以上騙されることがないようにするための情報を発信しています。チャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をお願いします。そしてこの動画に共感できましたら拡散の協力をお願いします。さて、今回の話は全ての人にとって深く関わってくる重要な問題について取り上げることになると思います。ただ厄介なのはその問題に対して解決策がないということです。解決策がないというのは少し語弊がありますが、全くないという意味ではなくて、あまりに今の世の中が狂ってしまっているためにすぐにどうこうできる代物ではないということです。かといって何もしないわけにはいかないので、合わせて取り組むことも必要となってきます。2020年から始まった流行り病は世界中のあらゆるものを一変させてしまいました。猛威を振るいあらゆる分野にその影響が広がってしまい、世界同時不況が始まりました。それがある意図を持ったものかどうかは置いておいて、その影響は少なくとも日本国内において大きな変化をもたらしてしまいました。具体的に何が起きてきていて、その問題がどのように波及していくかということが今回のポイントとなると考えます。その上で、自分はどのような対策をしていけばよいかということを考えて対処、行動しなければならないということです。その具体的な方法というのは各自置かれている状況が違いますので、ご自身で考えるしかないし、どうなっていくかを家族でいろいろと話し合う必要があると思います。そこには想像力というものが必要で、今の世の中は何でも科学的根拠はどうとか、エビデンスがうんぬん言いますけど、それらはある意味大切なことですが、目に見えないことを察知して行動するときには全く無意味かもしれません。その勘というものもある程度情報を得ていないとより敏感にはならないので、日頃の情報収集が必要だと思います。いつの世も情報弱者が割を食っているというのはこういうところからも言えると思います。では、日本国内で起きていることとはどんなことかというと、ざっくり言えば貧富の差が歴然としてきたということです。前の動画でも少し触れましたが、週刊ダイヤモンドに出ていた資料が非常によくわかりやすいので引用しますと、今回の流行り病によってアンダークラスと言われる貧困層と旧中間層と言われる自営業などの人たちが特に大打撃を受けており、年収が 12% から 15% も落ちてしまったといいます。日本においては年収によって階級があることは紛れもない事実なのですが、自営業などは比較的サラリーマンよりも収入が多く、どちらかというと大企業のエリートサラリーマンくらいの地位を維持していたのに、今回の流行り病蔓延の結果、普通のサラリーマンクラスに転落したといいます。つまり何が起きているのかというと、日本の社会構造に山崩れというのか地滑りというのか分かりませんが、変化が起き始め、日本人全体が貧困化に向かっているということです。そしてロトウの紛争によってエネルギー問題や物流問題が発生し、水道光熱費の高騰につながっています。これが日本のこれからを予想する大切なことのように思えます。なぜかというと、自営業者が提供するサービスは不要不急のものが多いと思いますが、収入が落ちた人たちはそのような不要不急のものに対する出費を抑えていくと思います。さらに、収入が落ちた人たちは不要不急のもの以外の出費も控えることになりますので、世の中は一気に消費が冷え込みます。
ちなみに水道光熱費がどんなに高騰しようと関係ないほどの富を持った人たちというのは、すでに不足しているものはなく、あまり消費をしない傾向がありますし、所得の低い人ほど物欲が激しく浪費も激しいと言われており、その人たちが消費ができなくなるということは大企業の売り上げにも大きく影響すると思います。これは何を意味するかというと、今年は大倒産時代になると予想できます。もしかしたらご視聴の皆さんがお勤めの、もしくは取引先の倒産が相次ぐということになります。これが今日本国民に突きつけられ対応を迫られている実態だと思います。冒頭で解決策がないと言ったのは、こうなった原因の一つに欧米社会の文化は素晴らしいという錯覚を起こし、グローバル化推進キャンペーンを進めてきたからです。地球の裏側で起きたことがほぼ同時に日本にも影響を受けるようになってしまい、そのリスクが今起きているということだと思います。日本は2600年以上も続いている世界最古の国家であり、100年企業の多さでも有名で、世界の4割が日本の企業です。その100年企業の特徴が、顧客を第一に考える正直な経営方針、従業員を大切に考える社風、時代を生き残る流行に乗るチャレンジ精神ということで、欧米型経営の特徴である大量リストラとは一線を画しています。すでに日本はグローバル化の波に飲み込まれていますので、不況が訪れた際にはあっさりとリストラを実行するでしょう。企業側が社員を守り抜くという価値観はもはやないので、従業員側も一致団結して会社の危機を乗り越えるという気持ちも薄くなっていることでしょう。企業がリストラを実行するということは、従業員も消費者であるということから特大ブーメランになって帰ってくるでしょうが、株主資本主義ですから平行線の議論かもしれません。この部分を話すと長くなりますので、また別の機会に譲りますが、今まで述べてきた日本社会全体に起きていること、これから起きることはもはや止めることができないどころか、ますますひどくなってきますので、その上でどのように対応すればいいか考えなければなりません。ある程度の資産も危機に瀕していることは前回動画でも情報シェアしたように、一瞬にして消えてなくなる可能性も出てきましたし、インフレによって現金預金などの価値は毎日なくなりつつあります。現在、経済的困窮者に向けた話に集中しますと、まず自分は経済的弱者であるという認識を持つことから始めなければいけないと思います。それは自分を卑下することではなくて、現在地点を知らないと次に進むことができないからです。次にどのように収入を増やしていくかと考える必要があるでしょう。できる限りの節約などをやった上でということはもちろんですが、この時に手っ取り早く儲かる話はかもられるだけなので近寄ってはダメです。たとえ話を持ってきた知人が現金を手にしていてもです。ダブルワークなんて体力的にできないということもあるでしょうし、無理はできないでしょう。また、会社で副業は禁止されているとかいうこともあるかもしれませんが、私だったらそんなことはきっぱり無視です。自分がどんなに困窮しても会社は助けてくれないからです。我々にできることはいかに収入を増やすことを考えながら出費も減らさないといけませんし、水道光熱費の節約も取り組まなければいけません。ついに始まる異次元の電気代高騰について、ある地域では値上げが延期されている話も出ていますが、結局値上げはされますから同じです。2022年の実績が当てにならないのは、2023年は燃料調整費の上限撤廃がなされますので、どれだけ値上げされるかなどは誰もわからない状態ということです。海外での実績を見れば10万円超えもあるわけですが、これと同じことが日本で起きるのかということです。皆さんはどのようにお考えでしょうか。おそらく普段使用している電気代が1万円くらいの人で5万円以上の請求になると思います。そうなった時に支払いはできますでしょうか。しかも来月また同じ金額、もしかしたらさらに値上げが実行されているかもしれません。どうでしょうか。払い続けることができますでしょうか。現実無理だと思います。しかし支払うお金がないという理由で許してくれるはずがありません。どうするかというと供給を止められます。それが水道代、ガス代でも起きてきます。考えれば考えるほど八方塞がりということになりますよね。しかし生き延びなければなりませんから、余分な出費は全てカットし、それらの資金を食料備蓄に回さなくてはいけません。そのことに気づく人たちが増えることで品切れが発生し、備蓄すらもできなくなります。いつそうなるか分かりませんが、いつ起きてもおかしくない状況だと思った方が良いです。いろいろなことが起きていることから想像力をフルにかき立てて考えて先手を打たなくてはいけません。ブランドバッグや生き抜く上で必要ないものは全て換金できるならしてしまいましょう。私は身の回りのお金になるものは全て現金にしてしまいました。
何も持たないというのは気楽になれます。見栄や執着をいかにドブに捨てられるかが分かれ道かもしれません。ブランド物などは特にそうですが、不景気になれば需要がなくなりますから、一気に足元を見られるようになります。まだ一定数の方が危機感なく生きていますから、早めの行動をお勧めいたします。いかがだったでしょうか。これから日本で起きることは想像外のことが起きるということが理解できましたでしょうか。いつでも欲しいものが手に入り、いつでも食料が購入できるという当たり前だった生活が、こんなにも脆く簡単に消え失せるとは誰も想像がつかないことだと思います。今まで大丈夫だったからこれからも大丈夫だという発想が命取りになることは間違いなさそうです。そしてそもそも世界の指導者と言われている人たちは、紛争や戦争を終わらせようともしていないし、日本においては日本という国自体を解体、もしくは消滅させようとしている政策を続けていると思えないでしょうか。そんなことをするわけがないという前提条件が間違っているから、現在行われている馬鹿げた政策について理解ができないのかもしれません。日本という国を未来永劫栄えるようにという考えではやっていないことは間違いなさそうですし、そのように考えれば今の政権がやっていることは妙に理解できてしまいます。だとしたら、そんな売国奴は国政から退場してもらわないといけないと思います。こんな国になったのも、国民の大半が自分には関係ないと政治に興味を持ってこなかったツケが回ってきたのだと考えた方が良いと思います。結局は無関心という態度を決め込むのも、自分さえ良ければいいという考え方と同じということになります。私は思うのですが、人類は本当に愚かな生き物で、歴史から学ぶことなくいつも同じ失敗を繰り返しておりますが、もしかしたら人生とは矛盾だらけの世の中が普通であり、その状況でどのように向き合って生きていくのかを問われているのかもしれないと考えるようになりました。この世の中の乱れの原因は、自分さえ良ければいいという発想から全てが始まっているのかもしれません。お金というのはあると便利な道具ですが、一定数溜まってくると失う恐怖と向き合うことにもなるし、持つことでの快感も得られます。金融危機においても、失う財産などがなく畑などを持って食べることにも困らない人にとっては、何ら命の危険にさらされることもないわけです。そしてお金の魔力に取りつかれ、他人の人生まで食い物にして生きている人類に対しての制裁が今起き始めているのかもしれません。日々の生活とこれから直近で起きることへの対応に忙しい中、どう生きるかを考えることは、このリアル人生ゲームにおいての醍醐味なのかもしれません。共にこれから押し寄せてくる難局に向き合って生き延びていきましょう。決して嫌なことばかりが起きるわけではないと信じています。以上で今回の話は終わりとしますが、皆さんの応援が次の動画作成の力になりますので、いいねボタン、チャンネル登録、通知設定をオンにしていただけると嬉しいです。また、よろしかったらこの動画のシェアをお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。好奇心 TV でした。